つも YouTube をご視聴いただきありがとうございます。フォトアーティスト広瀬です。今回はですね、予習編として桜の撮影クローズアップと構図についての説明をしてみたいと思います。桜はですね、クローズアップで撮影される方非常に多いんですが、なかなか難しいと感じることが多いのではないでしょうか。今回はですね、そのクローズアップの時の構図のポイント、狙い方というところで説明をしてみたいと思います。まずこちら状況をご覧いただくと、このような状況の桜をクローズアップで撮ったもので見ていただきます。まああまり花が咲いている状態ではないんですが、ここをですねクローズアップで狙うとこんな感じになりますね。こちらのですねデータをまず見ていただきたいと思います。こちらはですね、シグマの DP2 メリルですので 45mm 相当の焦点距離ですね。 45mm の相当の焦点距離で撮るとこのぐらいの感じになります。絞りが 5.0。 それと比較していただきたいのは次の写真です。はい、全く同じものをですね、今度は 50mm の焦点距離です。 50mm の焦点距離で、こちらはフルサイズ換算 50mm ですね。先ほどの写真もフルサイズ換算約 50mm、 先ほどは絞り 5.0、 今度はですね絞りが 1.6 です。絞り 1.6 で 50mm の 1.4 のレンズを 1.6 で撮影しているということなので、まあほぼ開放というところですね。このような違いが出てきます。比較で見ていただきましょう。はい、どうでしょうか。だいぶ印象違って見えると思いますね。データ 30mm となっていますが、こちらフルサイズ換算では 45mm ですね。ですのでほぼ焦点距離変わりはあまりないんですが、これだけの違いが出てきます。まさにそのレンズの焦点距離だけではなくてですね、絞りというものが非常に大きな影響をこうクローズアップの時には与えてくるということが見ていただけるんではないかと思います。まあ、どちらがいいかといえば、やはりクローズアップでふわっとぼけている方が花の印象はいいと思いますね。ですのでこちらの写真を選びましょう。こんな感じでですね、クローズアップでふわっと表現すると綺麗だと思いますね。まあ、後ろの感じもですね、少し明るく上の方にですね緑が見えているので、より軽やかな感じがしてくると思います。まあ、このようにですね、クローズアップで撮影するときにはレンズも結構重要だということで覚えておいていただければと思います。近い距離で撮る場合にはですね、単レンズで開放近くで撮ると非常に柔らかい感じの表現ができます。まあ、こちらシンデレラレンズと言われている 50mm の 1.8 というレンズもありますよね。こういったレンズを使っていただいても同じような表現できますので、ぜひとも単レンズを準備していただいて、近くで撮れる場合にはですね、絞りを開けて撮ってみることをお勧めします。非常に柔らかくですね、背景ぼかすことができますので、美しい桜の撮影ができると思います。ここでですね、ちょっと構図のバランスで見ていただくと、ラバットメント構図、今このようにラバットメント構図のラインが出ているんですけども、ほぼほぼラバットメント構図というところになりますので、バランスのいい写真になると思います。こういったイメージで捉えていただくということが一番ベストなんですが、もしうまくいかない場合にはですね、少しトリミングをしてみて調整してみるというところもあっていいと思います。はい、続いてこのような状況で撮った写真ですね。こちらはですね、千鳥ヶ淵で撮った写真なんですが、まあ、このような状態でもいいんですが、クローズアップで撮るとこんな感じになりますね。ちょっとこれはですね、全体にボテボテボテっとした感じになってしまいますね。こういうクローズアップの狙い方だと、メインのこちらの桜の花とですね、周辺にあるボケの部分がですね、ほぼほぼ同じ大きさになってる。またむしろその背景の方が大きかったりもするわけですね。そうするとちょっと印象としてですね、主題が目立ってこないということで、もう少し対象を絞り込んだ方がいいと思いますね。はい、また青空などをバックにしてこのように撮る方法もあります。まあ、この場合にですね、やはりこの枝の部分ちょっと気になりますね。ここら辺にある枝の部分と上から右下に降りてくるような感じなので、構成のバランスとしてはいいので、これを少し明るく調整をしてこんな感じにするといいと思いますね。さらにここからですね、構図のバランスを取ってで見るとどういう感じになるかで見ていただきたいと思うんですが、この場合はですね、ちょっとアスペクト比を変えてみるといいと思いますね。こんな感じのバランスにしてみるとどうでしょうか。ちょっとバランスが取れてる感じしますね。ただやっぱりちょっとこちらのですね、要素が大きすぎるんですね。まあ、少し左側の上の部分のイメージが強すぎるというところがあるんですけども、まあ、こんなような形でバランスを取るという方法があります。で、仕上げる時のポイントなんですが、桜はですね、どうしても
影になりやすいので、シャドウは割とこう生かした方がいいので、シャドウ部の調整は少しするようにした方がいいかもしれないですね。こうそして明るくすることによってちょっと全体のイメージを背景にする、この方法もいいですよね。その場合には少しサイドも入れてですね、色の鮮やかさの部分も少し春らしさも含めてマゼンタをちょっと入れる。これあまりやりすぎるとこうなるとちょっと不自然になりますよね。よくありますが、これはですねちょっとだけ、加えるぐらいでいいと思いますね。少しアンバー系を加えると桜の雰囲気はより良くなります。まあ、このあたり昔はですねフィルターを使って撮影などもしたんですが、最近はですねこのように仕上げの段階で調整することで結構綺麗に仕上がると思います。はい、こんな感じですね。でこのようなバランスにするとですね、少しやはりこう左が重くなってしまうので、やはりこれはですね、オリジナルのイメージに近い方がいいと思いますね。まあ、この感じでラバットメント構図になっているので、この感じでいいと思います。でここのですねこの部分はちょっと修正をすればいいので、修正をして最終的に仕上げたもので見ていただきますが、このような感じにして、なおかつ背景をですね少しぼかしてみるのもいいと思いますね。はい、結果とすればこのような感じです。まあ、こうすることによってですね全体のバランスが取れてくるということになりますね。背景を日陰にするとどんな感じになるかで見ていただきます。日陰にするとこんな感じになります。はい、日陰なので黒バックの桜ということになりますね。動きがあるのでいいと思います。このような構成で撮ってみると美しい黒バックの中にですね桜が左上から右下の方へ向かって流れてくるという感じになるので美しく表現できると思います。こちらはですね200ミリで80分の1秒絞り4ということですので、まあ、ちょっとだけ絞ってるぐらいですね。一絞りだけ絞ってこのように調整をしています。また前ボケを使うという方法もありますね。前ボケを使うとどんな感じになるかというと、はい、こんな感じです。ちょっと前ボケがうるさすぎますよね。中央にありますので、これ少し避けた方がいいですね。そうするとこんな感じで、色調整をするとこのような感じになります。少しサイドを上げるとこんな感じですね。はい、こちらのデータ見ていただきます。こちらはですね、はい、85ミリの 1.8 ですね。こちらもほぼ開放で撮っています。また前ボケなんですが、あまり前ボケを強く入れすぎるとちょっとうるさくなってきますね。これがそうですね。こちらの場合はですね菜の花を前ボケで入れてるんですが、バックに、ま、菜の花がないということはですね、前後に菜の花があればまたちょっと感じ変わってくるんですけども、前後ボケがあった方がいいので、この場合にはですね前ボケだけだとちょっとそのイエローが強くなりすぎてしまう、手前の菜の花の黄色が強くなりすぎてしまうということですね。はい、こちらは200ミリの焦点距離ですが 2.8 開放で撮ってるんですけども、ちょっとこの部分はあまり効果的ではないということですね。じゃあ続いてですね、こういう感じで撮ったらどうでしょうか。菜の花を入れて背景に桜を背景にしてしまう。逆にこうするとですねシンプルでなかなかいいんではないかと思いますね。ちょっとサイドを強調しましょう。サイドを強調して菜の花の春らしい感じをですねちょっと出していく感じ。はい、こんな感じで、まあ桜撮影ではありませんが、菜の花をクローズアップで逆に狙ってですね背景に桜を入れるというような視点もですね持っていただくといいと思いますね。こちらも 200mm ですね。 200mm 開放で500分の1秒絞りが 2.8、 こちらもフルサイズです。また八重桜のようなこういう花の場合にはですね、なかなかポイント絞りにくいんですが、どのようなところでポイントを狙うかといえばですね、ちょっと逆光で狙ってみるのも面白いと思いますね。前ボケ後ボケで逆光を撮っています。もう一枚ありますので見ていただきます。こちらです。はい、このぐらいのバランスの方がいいでしょうね。このぐらいのバランスで構成するといいと思います。さあ構図のバランスはどんな感じか、こちらも見ていただきます。フィボナッチ曲線でいうとこんな感じになります。ちょっと位置が違いますので、ちょっとフィボナッチに合わせてみましょうか。フィボナッチで合わせるとこんな感じになりますね。まあ、こんな感じではあまり面白くないですよね。やはりこの場合上の葉っぱも切れてしまいますので、あまり意味がないですよね。よってこの場合もですねフィボナッチというよりも他の構成で見てみたいと思います。他の構図バランス、
まあ、あまり構図のこうトリミングを意識する必要はないんですけども、一つのガイドとして目安としてですね、ちょっと構図バランス難しいなと、どういうふうに構成していいかわからないなという方はですね、ガイドにしていただくといいと思います。ちょっとこちらは一回クリアしますね。はい、そうするとラバットメント構図ではちょうど入ってるんですよね。このようにそのどのトリムを選ぶかによって構図のバランスも違って感じるので、この点をちょっと注意していただきたいと思います。このラバットメント構図のガイドに合わせると、割と構成このように動きがある場合、右下から左上に向かっているんですが、こういった場合にはですね、逆の場合もそうですが、こう動きがある場合にはですね、ラバットメント構図をガイドにしていただくといいと思います。はい、少し色温度の調整とですね、サイドを入れることによってこのような鮮やかな感じになりますね。はい、こちらは190ミリの焦点距離で640分の1秒絞り 2.8 開放ですね。まあ、やはり望遠の場合にはですね、できるだけ開放で撮った方がいいと思います。まあ、解像度の問題とかですね、ピントの切れがもう一つ甘いとかいう話もあるんですが、やっぱりイメージですから、写真の場合にはやはりどうやってイメージ伝えるかということなので、まずは開放、まあ、そしてですね、絞りをちょっと調整するのはその次の段階でいいと思います。まずは開放で撮ってみて、そこからちょっと絞ってみるというような方法を取ればですね、仕上げの中から作品を選ぶことができると思いますので、この部分もですね、参考にしていただければと思います。さあ、それではですね、最後にですね、クローズアップで今度はもっと思いっきり逆光というところで言うと、空に向かって写真を撮る。梅の時にも説明しましたが、空に向かって撮ると白く飛びますよね。こういった撮影も面白いと思いますので、ぜひご覧いただきたいと思います。これあまり前ボケが強すぎて、前ボケが被りすぎているが露出も変えて撮ってますが、どちらにしてもですね、ちょっとポイントとしてはいまいちですよね。で、こう前ボケを整理したのがこちらの写真です。こちらはですね、 SD クワトロ H なので 50mm となっていますが、フルサイズでいうと 65mm ぐらいの焦点距離ですが、 1.4 開放で撮ってますので 1.4×800分の1秒、 ISO100 で撮影をしています。まあ、このぐらいの感じで撮影をするとちょっとふわっとして、またこれは面白いと思いますね。このような感じで撮影して、その後ちょっと調整をしてですね、ソフトの感じをより強調する形でこのような仕上げにしてみるとどうでしょうか。こちらはですね、500分の1秒絞り 1.4 ですね、 ISO 感度は100です。こちらも 65mm の焦点距離開放で撮っているということになりますね。この背景の感じの表現もですね、やってみるとものによっては非常に面白い表現になったりもしますので、ぜひ参考にしていただければと思います。まあ、いよいよ桜のシーズンが近づいてまいりましたので、今回は桜の予習ということでシリーズでお伝えしていきたいと思います。まずはクローズアップ、今回のクローズアップ、そしてこれから引き目で風景写真として表現したものも来週ですね、アップしてまいりたいと思います。ここまで長時間ご視聴ありがとうございます。それではまた来週の YouTube でお会いしましょう。